大変長らくお待たせいたしました。本日もファイプロ実況の時間がやってまいりました。さあスターダム VS レジェンドということでやってまいりました。今回は7戦目となりますね。まあ1週間ごとでかなりスローペースですがお許しいただくということで、まあもう早速いきましょうかね。ここまでの、対戦成績と、木村花そしてアジャコングの、煽り V と、そして入場試合というふうにやっていきましょう。ではスタート。では初めての女子の、ああこれはまずい。どうだ風丸美、いきなり負けるか。ああライトキッドに一発で決められましたからね。さあこれはちょっと待ってください。終盤、あまずい。ああバック取り返した。脇固め、そういいぞ。さあどうしやりました。いや超ダイナマイト関西の一撃の方がちょっと大きい状態のような気がしますが、さあ打撃でカウント3、よしよし。さあどう、ああこれはどうだ。スプラッシュ、ナイアガラスプラッシュでしたっけ。さあどうだ、よし決まった。いや、そのまま落としていった。これは効いたぞ。さあどうだ、これはそのままカバーに入る。スリーカウント取るか、どうだ、よし決まった。引き分け以上が確定するということになりますね。さあ再び投げ捨てられて、サッカーボールキックも決められて、カバーに行く。さあ返せるか、どうだ、あー決まった。初めてご視聴いただく方ありがとうございます。この動画はファイアープロレスリングワールドの Steam 版、PC 版のコンピューター同士の対戦、いわゆるロジック対戦にあーだこーだと実況をつけて遊んでいる動画です。各ファイプロ団体ワールドマニアックレスラーズ、通称 WMW のオーナーである私マスクの西岡が実況を務めさせていただきます。ということで、第7戦となりましたスターダム VS レジェンド。まあね、
もうこれ何度も申し上げてますが、私女子プロレスに関してはめちゃめちゃ詳しいわけじゃないですけども、今回、ダウンロードコンテンツの発売ということでスターダムの勉強をしながら、ということで お送りしております。ということでまずね、木村花選手で、どうしてもねオールドファンからすると木村花っていうと木村京子っていうレスラーがいた、女子レスラーの、娘というようなことの方が、なんていうんですかね、ピックアップされると思うんですけども、煽り V でもねちょっと紹介したんですけども、テラスハウスの住人に選ばれて今出ているそうですね。で僕ねこのねテラスハウスっていうのがね全然わからないんですよ。いや知ってますよ、どういうことをしてるかとかね、ということは知ってます。どういうことしてるってなんか変な、やらしい意味じゃないですけどね、まあその共同生活するという男と女の人が共同生活するというような、おしゃれなやつですよね。ああいうおしゃれな感じが僕はすごい苦手なので、よっしゃあげるぞ、見る気もなく見たこともほぼなく、でただでもなんかのニュースでそのピンク色の髪の毛をした、方が新しい住人になったようですみたいなことがちらっと出てて、で最初誰のことなんやろうと思って全然わからなかったんですけども、どうやら木村花だったということが後で回ってきたということですね。で、まあ、スターダムといえばね、もうこれはもうずっとこの残りの回でもいう話することになるんですけど、まあ、ブシロードが、スポンサーについたみたいな感じで買収になったんですかねということがあったので、まあまあそのメディアに、これだからブシロードと関係あるのかどうか分からないですけども、そういうメディアに、出てそのスターダムという団体、そしてプロレスと女子プロレスというものを一般の方にもちょっと見てもらうための窓口というふうにやっていくというようなことなんでしょうね。でこれについては賛否両論いろいろあると思いますし、例えば新日本プロレスだったら、棚橋選手がそういうやり方で、プロレス新日本プロレスを V 字回復させたとかっていうのもありますので、否定するわけにはいかないんですけども、個人的にはあまり好きではないなと、古くはミル・マスカラスというレスラーがいて、プロレス界でその時エル・サントというレスラーがいてね、でミル・マスカラスがそのテレビに出るようになったりして映画に出るようになったんですよね。その頃ミル・マスカラスマスクかぶったままで映画に出演した、それも主演だったというような、昔だったらあるというようなことでしたね。でもそれが大人気だったというのもありました。でその時にエル・サント、師匠というか先輩であるエル・サントが、映画に出るのもほどほどにしときなさいよみたいな苦言を言って、でもそれは、自分の人気を妬んだエル・サントはそういうことを言ってるんだろうなということだったんですけども、結局試合に戻ってきて、試合感を失ってしまってプロレスとしてうまくできなくなったというミル・マスカラスのエピソードが、プロレススーパースター列伝に載ってますからね。だからそういうのがなんかちょっとプロレスの方の練習とかに影響するんじゃないかなというようなことを思うので、僕個人としては、テラスハウスにね興味がないのも余計そう思わせる理由なのかなとは思いますけどね。もともとはレッスル1でデビューしてスターダムということなんですけど、スターダムのこの間何でしたっけ、なんか5スターなんとかみたいなんでも優勝したということなので、その辺は、実力は認められているということなんでしょうね。でそれに対するアジャコング、もう何の説明もいらないでしょう。もうね、この木村花のお母さんの木村京子とも渡り合ったという関係もありますし、木村花がデビューして間もない頃に実はやってるんですよね、この2人ね。まだスターダムに入団前、それをねたまたまなんか YouTube で見たんですね。もちろん、デビューして間もない木村花がアジャコングに、爪痕を残すこともほぼなく一方的に、綺麗にやられて終わるということで、あの時は終わりましたけどね。それから今どうなってるのか、実際この2人が戦うことはないというのはこのアジャコングが
もともと、イムスターダムの社長である小川、ロッシー小川さんと一緒にやってたけども、その後、意見が食い違って、アルシオンっていうのがあったんですよね。まあ、その小川さんと意見が食い違ってもう対立したっていうのがありましたんで、なかなか多分一緒にはもうこの二人が絡むことはないということですかね。で、あとは木村といえばっていうと、多分アジャ世代の方と、世代とかしな、オールドファンにしたらバイソン木村、ジャングルジャックというタッグというかチームを組んでたんですね。獄門島でしたっけ、要はブル中野とかのその、団体軍団獄門島を辞めて、旗揚げしたということで、まあ、そういうバイソン木村の話もしたかったんですけども、見事、まあまあね、先日ちょっとコメントいただきましてね、レジェンド軍が強すぎるというようなね、レジェンド寄りすぎるよっていうコメントを言われましたけど、まあそらしょうがないなと、強いんですからね。で、ただ今回、今回この7戦目ですけども、エディットポイントですね、スターダム側のエディットポイントが一番低い人から、第1試合から並べましたので、残り3試合がどうなるか、まあ絶対とは言いません。8、9、10。この3試合はエディットポイントが高いレスラーが出てくるというのは間違いないので、まあ拮抗するか、もしくはこのまま、レジェンド軍が圧倒していくのか。そして、そうなったら一番、最初に負けた、風間るみさんはどうなのかということになりますが、まあ試合の方を締めていきましょう。試合時間12分50秒、裏剣で、アジャコングが、はい、裏剣からの背面式片指固めで、アジャコングが、勝利ということになりました。はい。というわけで、これで7試合目終わりましたので、あと8、9、10、残り、3試合、また1週間ごとになるんですけどもね、やりたいと思いますので、よかったらまたお付き合いください。この後は、今回の今日のハイライトを皆さんに見ていただきながら、お別れとさせていただきます。では、また。団体軍団獄門島を辞めて、旗揚げしたということで、まあ、そういうバイソン木村の話もしたかったんですけども、見事